心霊スポット遠隔霊視。これは噂が渦巻く謎多き心霊スポットを霊能力者の遠隔霊視によって解明する調査記録である。今回の現場は埼玉県正気橋。そこに潜む真相とは。はい。今回も若干短いのでノーマル再生でご覧になっていただこうと思います。はい。こちらなんですが、地元のタクシードライバーの間では有名な心霊スポットだそうです。女性の生首が浮いているのをよく目撃されているということみたいですね。また橋でね、こう見ていただいた感じでわかると思うんですが、こう、ないんですよね、両サイド。欄干がちょっと低めであるというところもあってですね、飛び降りなどもあったということで、その方の霊が現れると。その他、夜中に橋の上に女性の霊が立っているなんていうね、話もあったりする場所みたいです。さあ、いかがでしょうか。なんか冷たい感じがするね、ここね。ああ、そうですか。ひんやりとするね。こうやってね、橋の上からこう、川方面とかね、うん一応撮った方がいいだろうということで、何回か撮ってるんですけどもね、橋よりもこう下なのかなっていう感覚はね、ちょっと多少あったんですが。まあ、ここは出るかもしれないなっていう感じはしますね。あ、そうなんですね。冷たいです。寒さっていうのとは違うんだよ。冷たいんですね。冷たいんですね。それは体感的なもんですかね。うん。水の中入ってるから冷たいとかそういう感覚ですか？なんかね、心が冷えているっていう感覚の冷たさが伝わってきて、はい。冷えるんですね、体がね。で、これね、霊にこう、当たったりとか、霊気感じるときに、強いネガティブな霊にあったりするときって、体の中が冷えるんです。はい。で、外側の、今ほら気温が低いので、外から感じる寒さっていうのと、ちょっと違うんだよね、この霊気に対しての体が冷えるっていうのは。よく心霊スポット行って、骨が冷えるっていうことを言うときあるじゃない？はい。体の芯が急にシュンとこう冷たくなるっていうのかな。ただ霊そのものは姿を現しているわけではないですね、これは。そうですね。どなたかがいらっしゃってそういうのを感じさせるよっていうのではなく、この場の雰囲気というか、この場のエネルギーがとっても冷たいエネルギーを発してるっていうことですよね。確実にじゃあこれはいるっていう認識でいいですかね。これはいるという認識でいいと思います。もう入り口、入るね、この橋に入る入り口付近の頃から、田代さんそういう風に感じられてるってことは、この橋全体がそうだという風な認識なんですかね。全体というかこのエリアだから、この川のあたりとかもね、きっと何人かいるのかなというね。よく話であるのはこの橋の真ん中だとかね、最初だけだねなんていう話もあったりしますけど、もう全体こう下手したら川の方かもしれないみたいな。そうですね。この地域というかここら辺のエリアがそういう感じだということですかね。そうですね。心霊スポットっていう限りでは、そのエリア全体がスポットっていうね。遭遇するチャンスが多いかもしれないですよね、ここはね。なるほどね。じゃあその地元のタクシードライバーさんの話で有名な心霊スポットということなんですが、タクシー運転手の方はよく見られてる可能性が高いということですね、これは。高いと思いますよ。
うん。もう対岸の方もね、こう、いろいろ映してたりするんですけど、下の方では何もタチラさん反応ないですね。そうですねっ。てことは、案外川じゃない可能性がある。まあ、橋の上っていう感じでいいんじゃないかな。もう上だけなんですね、じゃあね。うん。まあもうね、こう、民家も近くにあったりするので、意外にあれだったりするところもあると思いますけれども、まあおそらく橋だけなんじゃないかということですね、これはね。そうですね。はい。そしてここから U ターンです。はい。さあ、見え方的には変わってくるかどうかですね。見え方はね、変わってはいないんだけれどよ。ないんだけれど、こちら側に回って今進んでいる、その流れね。はい。流れが吸い込まれる流れ。なんだろうね、この吸い込まれ感っていうのかな。ってことは、うん。向こう側に向かって、今歩いてる側に向かって、うん。何かがあるっていうか、そういうことですかね。霊道が開いてるからそっちに吸い込まれるとか、そういう話ですか？霊道でこうなってるっていうよりは、流れ、霊の流れっていう川のような感じでね。はい。川のような感じで、この進んでいる方側が川下に向かって流れているっていう感じ。霊気がね。要するに歩いてる側、霊が歩く側と同じ方向を私が今歩いてるってことですね、これは。のような感じかな。そうなんですね、これ。じゃあ最初の方は、どちらかというと、こう、すれ違う感覚だったってことですかね。霊とこう、なんだろう、そうだね、流れが逆になってるわけだから、すれ違う。で、こっち側だと一緒にこう歩いていくスーッとっていう。ね、行ってるっていうことですね。感じだよね。だから冷え方が全然違うの。なんか流れに沿っていると、同じ冷え方でも嫌な冷え方しないんだよね。なんか調和していってしまうような感じ。そんな流れにちょっと変わって、両手の指先がジンジンするのね。で、このジンジンするっていうのは波長が合ってるせいだから、この流れは合ってる。まあ、追い風とこう、向かい風みたいな感じだってことですかね。そうとも言うかな。ですよね。向かい風はこう、風が向かってくるからちょっと冷たいじゃないですか。そう、冷たい感じがしたんだけど。追い風は逆にこう、後ろからこう来るから、それほどの寒さはないですもんね。そうね。体感的にはないね、そんなにね。でこう押される感じがあるからね。ですよね。そういうことですよね、これ。へえ。そうね。まあ、とりわけ、霊が見えるというふうな話ではないけれどもっていうことですね、これね。このエリアは、まあ、タクシー運転手なんて結構ね、通ってれば、なんかいるなっていう、そういうので見えるかもしれないし、ただこう歩いていくっていうことになるとちょっと感覚が変わってしまうので見づらいかもしれないけど、流れを感じることは多分できると思う。ああ、そうなんですね。なんか変だなっていうね、そういう感覚はちょっと得られるかもしれない。はい。まあ、間もなく、橋最初のね、スタートのところに行きますけれども、一貫してこう、急に何かがっていう風なのはない感じの場所になりますね、ここはね。そうですね。全体通してっていう、
ことなんですね。うん。はい。時々振り向いたりしてるけど、何も映ってないってことで。はい。はい。じゃあ、今回はこの辺にしましょう。さあ、いかがだったでしょうか？流れがすごくはっきりした場所なのかなって感じがしましたね。とってもね、最初の印象は、こう骨が冷えるっていうね、感覚でキュンとなるんだけれども、U ターンして戻ってきた時は、なんか背中を押されてるような、で、前方はなんか吸い込まれていくような、流れに沿って歩いてるんだなっていう感覚がすごくこう伝わってきました。で、霊自体っていうのは誰かがっていうのは多分、まあ車運転していてね、運転手さんが見たよとか、ああ、そうなんだっていう目撃がすごく多いかもしれないし、それはやっぱりその場所、エリア全体がちょっとこう霊的なエネルギーの強い場所なのかなっていうことを感じられる場所だと思います。はい。というわけで以上、埼玉県正木橋でした。